イングは少人数ですれ違うときは距離を取り、筋トレやヨガは自宅で動画を活用しましょう。狭い部屋には長居しないようにしましょう。歌や応援は十分な距離を取るかオンラインにしましょう。新型コロナには負けない。この後もイノワンシティ FM の放送でお楽しみください。本日もやってまいりました水曜チラシオ作戦のお時間でございます。この番組はキノワンシティ FM81.8MHz でお送りしております。他にレッスンラジオではスマホや PC から日本全国で番組を聞くことができます。この番組は私ゴギーが主に沖縄にまつわる様々な話題を取り上げまして、そこから問題提供し沖縄をより住みよくするための方法を皆様と共に考えていく番組でございます。まあ、さて、12月にも入りましてですね、沖縄は結構12月とも思えないようなですね、暖かい日もあれば、その次は逆に寒くなったりとですね、まあ、非常に日によって、寒暖差が激しくなっております。まあ、内地の方でもですね、まあ、例えば、札幌の方では、降雪量が、史上最多となったりですとか、まあ、本当に冬になり、この時期になりますと、もう寒暖差が激しい、もう全国的に寒暖差が激しいような陽気になっております。まあ、こういう時にですね、ちょっと油断してしまいますと体調崩しがちになってしまいますので、まあ、皆様もお気をつけていただけたらなというふうに思います。まあ、さて今ちょっと内地の話をしたんですけども、実は去る12月11日から12日にかけまして、まあ、私1泊2日で5年ぶりに東京に行ってまいりました。まあ、5年ぶりの東京ということでですね、街中を歩いてみますと、まあ、結構この5年間で、まあ、変わってしまったところが多々あるなという、そういった感じがいたしました。まあ、例えば、東京に浜松町っていうの駅があるんですけども、まあ、その駅の近くに私、東京に住んでいるところにですね、まあ、よくランチを食べに行っていた尾道ラーメン店があるんですけども、まあ、そのラーメン店がなくなっていたりですとか、もうかなり変わってしまってるなという、そういった印象を受けました。まあ、東京にですね、何しに行ったかと言いますと、まあ、どっかの県知事のようにですね、まあ、何か補助金ちょうだいというふうにお願いしに行ったわけでは、お願いしに行ったわけではなくて、まあ、この番組で、以前、まあ、告知しておりました、杉並区議会議員の小林美さんの講演を聞くために、まあ、私、上京しました。まあ、講演会に聞くための状況かというふうに思われた方いらっしゃるかと思うんですけども、実は、昨年3月ですね、まあ、小林由美さんに直接会うチャンスが、あったんですけども、まあ、それがちょっと武漢ウイルスの影響でですね、まあ、中止になってしまって、まあ、それから1年9ヶ月経った、今月ですね、まあ、ようやく、まあ、直接、まあ、小林さんに会う機会があって、まあ、いろいろと激励するという、そういった機会が恵まれました。まあ、今日はですね、まあ、この講演会で、まあ、ちょっとお話を聞いてですね、感じたこと、それをもとにですね、まあ、お話ししていきたいなというふうに思っております。まあ、今日の放送テーマになるんですけども、まあ、今日の放送テーマは、悪質なステルクス左翼から子供を守るには、まあ、そういったテーマでお送りしたいなというふうに思います。まあ、このステルス左翼っていうのは、まあ、小林さんの造語であるんですけども、改めて説明いたしますと、まあ、ステルス左翼というのは隠れ左翼という、まあ、そういった意味になります。まあ、ステルスというのは英語のスティール、まあ、盗み取るという、そういった意味から取ってるんですけども、まあ、そこから派生してのステルス左翼というのは、隠れ左翼。一見、左翼活動以外のことをしているように見せかけてですね、まあ、実は、それはですね、左翼活動のための道具に使っているという、まあ、そういった事例でございます。
まあ、沖縄で言いますと、まあ、ストレス左翼と言いましてもですね、まあ、隠れ左翼と言いましても、結構沖縄の場合ですと、明らかに左翼活動しているっていう、そういった人の方が圧倒的に多いのかなというふうに思います。まあ、例えば沖縄で、盛んになっております反基地活動、反米軍基地活動を見てみますとですね、もう、米軍基地反対というプラカードを、まあ、掲げたりですとか、もうあるいは、米軍基地、名護市にあります、米軍基地のキャンプショーゲート前に、違法テントを張って、まあ、その違法テントを拠点としてですね、米軍車両の通行を妨害したりですとか、まあ、基地の前に立って、拳を振り上げたり、まあ、そういった風にですね、もう明らかに、これは左翼活動だというふうにはですね、目に見える形で活動している人の方が圧倒的に多いのかなというふうに思うんですけども、よくよく考えてみますと、まあ、沖縄にも結構、まあ、ストレス左翼、隠れ左翼というのは、存在するのかなというふうに思います。まあ、最たる例といったらちょっと言い過ぎかもしれないんですけども、シマクトゥバ運動、まあ、シマクトゥバというのは、沖縄の方言のことなんですけども、まあ、シマクトゥバ運動の普及をやっている方の中にはですね、シマクトゥバの普及はやってはいるんですけども、まあ、それは実は、主な目的は、沖縄の方言の広めるよりも、むしろ、まあ、琉球独立を訴える。まあ、こういったことの方に、活動のメインを置いている方がいるという、まあ、そういったケースも見られます。以前、3月31日放送でこの件を紹介したんですけども、沖縄県には、シマクトゥバ普及センターというところがありまして、まあ、そこが、開催しております、シマクトゥバの認定試験、沖縄方言の認定試験というのをやってるんですけども、まあ、そこでトップの成績を収めた人が、新聞のインタビューでこういったことを言っておりました。言語学の観点から、シマクトゥバは方言ではなく、琉球の国の言葉であることを学んだ。沖縄の自信を取り戻せたという、まあ、そういったことを発言してるんですよね。まあ、シマクトゥバっていうのはですね、先ほどから申し上げておりますように、まあ、沖縄の方言であるんですけども、まあ、それは方言ではなく、国の言葉だっていうふうに言ってしまっている。もうこれは明らかにですね、まあ、琉球独立、沖縄独立は目論んでいる言葉だなというふうに思います。まあ、それと帰ってですね、こういったふうに、まあ、琉球独立のためのですね、道具にシマクトゥバを使っているというのであればですね、まあ、私はこれ、方言に対する侮辱だなというふうに、思います。まあ、このことは3月31日の放送で申し上げたんですけども、改めて感じました。まあ、それと、まあ、ステルス左翼が潜んでいるっていう活動の中には、子供食堂がございます。まあ、これ内地でもですね、子供食堂っていうのはありまして、まあ、そこにストレス左翼の方が、隠れ左翼の方が経営している子供食堂があるんですけども、まあ、沖縄は、まあ、大体、まあ、一説によりますと200ぐらいのですね、県内で子供食堂があるんですけども、まあ、その中には、もう、反基地活動を、もう、バリバリやってる方、まあ、そういった方が、まあ、経営している、まあ、子供食堂というのもあります。まあ、これもですね、番組で以前紹介したと思うんですけども、改めて紹介したいなというふうに思います。まあ、子供食堂と言いますとですね、子供たちが通うところであるんですけども、まあ、そういったところに深く関わっている左翼の方が言いますとですね、ステルス左翼の方によって、子供の将来が危うくなる、子供に悪い影響を与えてしまう、子供に反基地のことをですね、まあ、必要に吹き込んで、まあ、それで子供を反基地症に染めていくという、まあ、そういったことが懸念されるわけでございます。実はそういったですね、まあ、子供食堂が、まあ、この宜野湾シティ FM があります、宜野湾市内にもあるんですよね。まあ、宜野湾市内で、ある子供食堂を営んでおります、X さん。まあ、この経営者のことでですね、X さんというふうに呼びますけども、X さんが、まあ、子供食堂を、宜野湾市内で、営んでおります。まあ、この X さんが営む子供食堂というのは、実は以前、沖縄の新聞でも、取り上げられたことがあるんですね。まあ、その際、新聞の取り上げ方はですね、もう、その X さんが、まあ、子供の前で、本当に屈託のない笑顔を見せている写真を載せて、まあ、子供の居場所づくりに、精を出している、非常に素晴らしい方という、まあ、そういったようなですね、まあ、取り上げ方をしておりました。しかし、この X さん、その一方で、反基地運動家っていう、そういった側面もありまして、まあ、最近はあまり見かけなくなったんですけども、以前は、静かな、街を返せという、まあそういったことをですね、書いてある、車をですね、走らせていたという、そういったこともありました。まあそれだけではなくてですね、まあこの X さん、実は、3年前に、名護市にあります、キャンプシュワブ前で、
公務執行妨害逮捕されていたという、まあ、そういったことがあったんですよね。まあ、キャンプショアブ前には、警備隊が配備されておりまして、警備隊が、まあ、基地活動家のですね、妨害から、まあ、基地を守っているという、そういった状況になるんですけども、まあ、その機動隊に対しまして、公務執行妨害を働いたということで、逮捕されております。しかもこの逮捕された時なんですけども、一応この事件、沖縄日誌には、報道されていたんですけども、X さんの名前は伏せられておりました。つまり匿名報道でした。まあ、これを実名報道していたのは、まあ、今廃刊になってしまいました、八重山日報沖縄本島版、だけだったというふうに記憶しております。まあ、それと先日もですね、まあ、実は、元部長、沖縄本島北部の元部長のですね、八重岳というところで、まあ、自衛隊が通信の訓練をしたということがありました。まあ、その訓練をですね、妨害するために、この方、わざわざ宜野湾からですね、元部長まで駆けつけて、まあ、それで、自衛隊の車両のですね、まあ、通行を妨害して、ひどい暴言を浴びせていたんですよね。まあ、この様子、YouTube にも上がっているんですけども、その YouTube に上がっている、音声の部分、まあ、ちょっとこれ、ラジオ番組ですから、ちょっと動画は流せないんですけども、音声の部分を紹介したいと思いますので、ぜひお聞きください。理解できないから、みんなに帰れと言ってんだよ。約束違反だぞ。なんか、そんな、県民迷惑ですよ。住民とトラブルを起こすんじゃないよ。何しに来たの、あなた方は。嘘で訓練しなさいよ、嘘で。君らが沖縄県民守れますか？犠牲になるのはいつも沖縄県民なんだよ。あなたのふるさとで訓練やって。あなたはどこの出身？自分の父親もこっちで3時で戦ったけどな。14歳ですよ、あんた。中学生で戦わせたのがあなた方のな、先輩なんだよ。どんだけの住民心だと思ってるの、ここで。南部だけが戦場じゃないんだよ。日本兵もたくさん死んでるんだ、こっちで。そんな場所をな、使うな。元部署は入らないんですか？手を合わせて帰りなさい、そこに。大変な場所だよ。分かってるね、あんたち。分かってここで訓練するの。この方の父親はね、真っ先にな、勤労隊の抜き所です。ミサイルで狙われるんですよ、このデータなんて。給油が100人死にました。真っ先に狙われて誰が犠牲になります？書いてくださいよ。若い隊員もな、二度と戦死させない。そうだ。手合わせて書いてくださいよ。お願いしますよ。書いてください。ここはね、平和のね、公園にしたんですよ。そうだ。でもね、県民の憩いの場なんですよ。犠牲なのは、末端にいるあなた方なんですよ。そうそう。上の連中は東京にいて指示出すだけだね。うん、あなたが家を表に立つ必要ないですよ。帰ってください、本当に。うん、市民の前でね、頭下げる必要ないです。あなたの命も守りたい。帰ってください。こんな形でね、住民巻き込んでトラブルをこうやって訓練しても何の意味もないですよ。そうだよ。マイナスにしかならないですから。そうだよ。感じましょう。ありがとうございます。もうトラブルを抱えてください。仕事でこちらに上がるように目指られておりますので、はい、私で判断できるものではございません。上がれませんと言わない。取り替えの方よろしくお願いいたします。やってください。ここを通らせてください。この仕事は認めません。上官に連絡して、ぜひここを通らせてください。よろしくお願いします。すみません。ご理解よろしくお願いします。人殺しの訓練は認めない。災害救助、耐えてください。なら、よし、止めますよ。耐えてください。軍事訓練じゃないですか。戦争のための訓練という仕事は認めません。あなたはね、今日一日しのげばいいかもしれないけど、ここに生きてるとはずっと生きてくるんだよ、ここで。明日あなたこっちにいますか？一年後ここにいますか、あなたは。我々ずっとここで子供を育てて生きてる人がたくさんいるんですよ。自分の田舎で訓練するあなた、沖縄まで来なくていいですよ。あなた方があなた方に守ってもらわなくていいです。沖縄の人はそう、あなたはあなたのふるさとの人を説得して、あなたのふるさとで訓練やってください。ここまで来る必要はない。レーダー持って帰ってくださいよ。いらないんですよ、こんなレーダー。自分たちで守って、やっとこの桜の木を植えた。元部長、三者で話するんじゃなかったのか。大変申し訳ございませんが、我々は仕事で上がらなければなりませんので。また仕事って。ご理解よろしくお願いします。通してください。上がれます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 。何が仕事なの。内容言ってくださいよ。あなたの命も守りたいから、私たちは通すわけにいかない。
判断できる人に判断してもらってください。電話入れたらいいですよ、上司に。まあ、できない状況だからで。そう、あなたが判断できないんでしょ。通信部隊の真っ先に狙われるんですよ。こっちの戦でもこっちのも歩部隊というような独立構成第44弾出たんですよ。ありがとうございます。はい、軍隊で真っ先に狙われたんだよ。だからこっちのな海から艦砲射撃がどんどん飛んできて中止攻撃を受けたわけですよ、こっちは。はい、ちょっと音声、流す前に申し遅れましたけども、まあ、この X さんの声、この音声の中で、一番、ボリュームが大きかった、大きく聞こえた、クリアに聞こえた、声の方がですね、X さんだったんですけども、自衛隊の方々、まあ、訓練のために、八重岳を、まあ、車で登ろうとしていたんですけども、まあ、その車の行く手を塞いでですね、自衛隊が、ちょっと八重岳登れなくて困っているっていう、その困った自衛隊の方がですね、私たちは仕事をやっておりますので、まあ、通してくださいっていうふうに、懇切丁寧にお願いしてるんですよね。その懇切丁寧にお願いしてる自衛隊に対しまして、また仕事とか言ってるよとか、まあ、そういったことを言ってですね、まあ、あざけ笑っていたりですとか、あとあなたのふるさとで訓練しなさいという。じゃあ、その X さん、先ほど申し上げましたように、この方の宜野湾市でですね、子供食堂を営んですけども、だったらその X さん、抗議活動宜野湾市、元部長に行かないで、まあ、宜野湾市でやるのが筋じゃないでしょうか。まあそういったですね、いろいろな、本当に理不尽な難癖をつけてですね、まあ、こういったふうに自衛隊の通信訓練を妨害する。まあこの通信訓練になりますから、まあ決してまあ、人を殺すための訓練ではないんですよね、言うまでもなく。ところが、人を殺すための訓練は認めないという、女性の活動家の叫び声に対して、まあ、そうだというふうに、同じ時点でですね、まあ、本当これ、ひどいことをやってるなっていうふうに、皆様思ったのではないでしょうか。まあ、こういったふうにですね、子供の前では、屈託のない笑顔を見せて、子供に、食事を提供していながらですね、一方では、こういったふうに、まあ、自衛隊の訓練の妨害をして、あざけ笑ったり、あるいは自衛隊に対しましてですね、まあ、理不尽な罵声を浴びせている。まあ、これって本当に嫌ですね、ダブルスタンダードだというふうに思いますし、まあ、このことをですね、子供たちが知ったら、まあ、どういったふうに、感じるのか、こういったことをですね、考えなかったのでしょうか。もしそれをですね、考えもせずにですね、もう子供食堂を営んでいるのならばですね、もう子供食堂をもう一刻も早くですね、やめていただきたい。他の人に、まあ、他の反基地活動に携わっていない方にですね、その経営権を譲ってはどうでしょうか。まあそういったふうにですね、私ちょっとこの音声を聞いてですね、まあ改めて腹立たしく感じました。まあ総じて言えばですね、やっていいことと悪いことが分からなくなってしまっているという、まあそういったことも言えるのではないかなというふうに思うんですけども、まあそういった方がですね、まあ、子供食堂をやっているのはいいはずないですよね。まあこういった状態で、まあ子供たちにやっていいことと悪いことを、まあきちんと教えられるんでしょうかね。ちなみにその子供食堂、Facebook ページも設けられておりまして、ある日の投稿では、まあ子供が、まあおもちゃを使って遊んでいたんですけども、そのおもちゃを元にあった場所にですね、片付けなくて困ってるなんて、まあそんなことを言いましたけども、いや、あんたがですね、やっていいことと悪いことを見境なくこういったことをやってるからですね、子供たちにも、やっていいことと悪いことを分からなくなってしまうんだという、私そういったふうにですね、突っ込みたくなったんですよね。で、しかもですね、この、X さん、先ほど申し上げましたように、沖縄のメディアではですね、まあ子供食堂をやっていて、子供の居場所を作っているいい人だっていうふうに報じられていたんですけども、このいったメディアの変更報道によって、まあステルス左翼化されている、隠れ左翼化されている方がですね、まあ、沖縄では結構多いのではないかなというふうに改めて感じました。では、こういったふうにですね、本当に凶悪なステルス左翼、隠れ左翼がですね、営む子供食堂に、我が子を行かせないためにはどうすればいいか、それはちょっと気になっている親御さんもいらっしゃるかと思いますので、まあ私なりの案をちょっと紹介したいなというふうに思います。まず、私が提案する案の一つ目につきましては、子供食堂の代表者名がわかる場合なんですけども、その代表者名を、ネットで、検索してみてはどうでしょうか。まあそういったふうにネットで検索するとですね、この X さんのように、新聞に取り上げられた人であればですね、まあすぐにその反基地活動をやっているということが、そのネット上でヒットいたします。まあそういったサイトにヒットしますので、もし、反基地活動をやってですね、まあしかも米軍基地ですとか自衛隊の基地の前でですね、
いいことも悪いことも見境もなく、放火してまで、抗議活動をやっている方がですね、経営者の、子供食堂であることが判明したら、まずそこには子供は行かせないという、まあそういったことを提案したいなというふうに思います。まあそれと、まあちょっとこれは、まあ現実的にできるかなというところはあるんですけども、実際にその子供食堂に子供を行かせている親御さんが、いたらですね、まあその親御さんに話を聞く機会があれば、その親御さんから話を聞いてみるっていうのも、もう私やってみるといいんじゃないかなというふうに思います。そして、実は沖縄県のホームページ内には、子供食堂実施状況の結果についてという、まあそういった項目のページがあります。その項目のページにはですね、まあ沖縄県内の子供食堂の、子供食堂の施設の名前と、まあそれから、代表者名、それから、所在地というのが、出ております。まあそこをですね、もし奥様をですね、子供食堂に代わりをされるときには、まあそういったところを優先して選んでみてはどうでしょうか。まあそういったふうにですね、沖縄県の県のホームページの中に紹介されている施設であればですね、もしそこで子供食堂でですね、まあトラブルが生じた場合、そういった場合はですね、沖縄県に苦情申し立てることができるようになっております。まあ子供食堂そのものにですね、まあ苦情申し立てでもなかなか取り合ってくれないっていう場合には、沖縄県に苦情申し立てるという、まあそういったこともできますので、これもちょっと参考になさってみてはどうかなというふうに思います。まあステルスサイクの方はですね、よく子供の人権を大切にとか言うんですけども、実は、その子供を一番いじめてるのは、まあこういったステルスサイク、まあ隠れサイクの方ではないでしょうか。子供の前ではニコニコしながらですね、まあ子供の見えないところで、まあ自衛隊の訓練の邪魔をして、自衛隊に対しましての罵声を浴びせるという、まあそういったことはですね、まあ子供が見てない、子供はどうせやのこういうことを知らねえだろうという、まあそういったふうにですね、子供を見下すってことになりませんか。まあ、ですから私はですね、ステルスサイクは子供の人権を大切にと言いながら、まあ、実は、まあ、子供をいじめている、そういった人ではないかなというふうに見ております。そういった小林議員がですね、講演の中でおっしゃっていたんですけども、まあ、子供食堂で教えなければならないことの一つは、食事ができることのありがたさ、これを教えることではないでしょうか。まあ、子供食堂の中にはですね、まあ、ただ飯が食えるからということで、まあ、子供食堂に来ている子供さんもいらっしゃるようなんですけども、まあ、そうではなくて、食事ができるということは、まあ、当たり前なんだけども、実はその当たり前のことこそですね、ありがたいこと、感謝すべきこと、まあ、そういったことをですね、子供たちに教えていく。そうすることで、まあ、感謝の気持ちを子供たちが持てるようになる。今、自分が生きていることに対しましての感謝ですとか、あと、親御さんに対しての感謝、お世話になっている方への感謝、まあ、そういったことをですね、覚えていけるのではないかなというふうに思っております。さて、番組の最後にお送りしております、まあ、今回の明るいニュースのコーナーに移ります。まあ、今回の明るいニュースはですね、まあ、先ほどから紹介しているように、小林由美議員のですね、講演会が無事開催されたことを、まあ、これについてちょっと紹介したいなというふうに思います。なんか無事に開催されることがですね、明るいニュースなのかというふうに、まあ、突っ込みあるかもしれませんけども、まあ、まだですね、武漢ウイルスの状況が、落ち着いてない、まだ油断ならない状況の中ですね、まあ、無事開催されただけでも、私非常に、良かったなというふうに思っております。もしこれがですね、中止になっていたら、また小林議員に会う機会が、まあ、なくなってしまったというふうにがっかりするなというふうに思いますし、実は私、3日前にですね、小林由美議員の講演会が中止になるという、まあ、そういった夢にうなされてしまったっていう、そういったことがあったんですね。まあ、それだけにちょっとまあ、それ以降ですね、まあ、無事開催されるまでかなり心配していたんですけども、まあ、無事開催されて、で、しかもですね、まあ、貴重な、お話内容も聞いてですね、まあ、本当に良かったなというふうに思っております。まあ、先ほど子供食堂の話で、食事を取れることがありがたいというふうに申し上げましたけども、予定通りのスケジュールが無事開催できること、まあ、こういったことにもですね、まあ、私、感謝の気持ちを持っていくべきではないかなというふうに、まあ、教えられた、まあ、そういったワンシーンでございました。まあ、今回ですね、本当に貴重な話を聞かせていただきました、小林由美議員に深く御礼申し上げます。で、来週放送なんですけども、来週の放送、12月29日の放送なんですけども、実は年末放送は拡大スペシャルでですね、60分間の放送になります。来週の放送開始時刻は20時ちょうど、普段よりも30分早い20時ちょうどになりますので、皆様どうかですね、お間違いのないようご注意ください。まあ、来週の放送でもですね、普段とはちょっと違った形で、これまでと違った形でですね、まあ、今年1年を振り返ってみたいなというふうに思います。
来週は、12月29日水曜日の8時ちょうど、夜8時ちょうど、20時ちょうどからの放送開始になります。まあ、放送枠もですね、放送時間も60分に拡大してですね、送り出しますので、まあ、年末ちょっと落ち着いてきたかなという頃ではあるかと思いますので、ぜひ お聞きいただければ幸いでございます。今週も最後までお聞きいただきまして誠にありがとうございました。来週は水曜日の夜8時ちょうど、20時ちょうどにお耳にかかりましょう。それでは皆様、良い1週間をお過ごしください。ごきげんよう。会食や大皿料理の取り分け、おしゃべりは避けましょう。冠婚葬祭や親戚の行事も少人数で、密室を避けましょう。こまめに部屋の換気をしましょう。新型コロナには負けない。災害時にお役に立てるメディア、ふるさとの話題、希望と勇気と元気を届けるメディア、それがコミュニティ放送です。いつも身近にラジオを。 JCBA 日本コミュニティ放送協会沖縄地区協議会。